モデルの山田優が19日、インスタグラムを更新。自身が出演したアマゾンプライムビデオ、ザ・マスクド・シンガーについて、もっと歌いたかった、W、と感想をつぶやいた。山田は、ザ・マスクド・シンガーには、ラム、という、可愛い羊のコスチュームで参加するも、第5話で残念ながら敗退。ただ山田がマスクを外した瞬間は、観客からも、パフォーマーが誰かを予想するゲストたちからも一斉に驚きの声が上がった。18日には都内で行われた最終回大予想イベントに、やはり敗退したゲストらと登場し、司会の大泉洋にいじられていたが、改めてインスタグラムでも羊のコスチュームと一緒の写真をアップ、久しぶりに人前で歌うのはかなり緊張しましたが、ラムのおかげで楽しめました、と満足げ。ただ、もっと歌いたかった、W、と悔しさもちらり、皆さんわかりましたか？ふふふ、と投稿していた。ある、この投稿に番組を見たファンからは、見ました、ゆうちゃん、すごく可愛かったです。マスクドシンガーシリーズ史上最高にびっくりだった。めちゃ可愛かったし歌うまでした。すぐゆうちゃんってわかりました。夜も引っ張れ見てたので、すぐわかりましたなど、多くの反響が上がっていた。